マイケルは殺害現場の写真を見せられた時のことをインタビューでこう証言している。Bob and Jan Sherrington laying on the ground with their hands duct taped behind their back with gunshot wounds to the head and the neck, I believe. I really didn't know what to say. FBI 捜査官が扮した殺し屋に怯え翻弄されたマイケル。だが実は捜査当局もおとりしさのさなか困惑していたのだ。金の用意ができなくてグズグズしてるんじゃないだろうな。違います。よくわからないんです。本当に殺す気があるのかどうか。殺害を依頼したにもかかわらず理由をつけては引き延ばしを図るマイケル。そこでロスはデビッドの意思を確認するためにメッセージを送った。期限を守れなかったのは俺のせいじゃない。いつだってやれる。この誘いに乗ってくればやはり殺意がある。そんな時悪魔のささやきをつぶやく者がいた。ロスはお前らがその気もないのに殺しを依頼したんじゃないかと疑ってる感じがするぜ。火力を手に入れるためデビッドを殺害計画に結びつけておこうと必死だったギャレットは捜査当局に対してもあんまりグズグズしてると他の誰かに殺しを言いつけてしまいます。危険ですよ。一刻も早く確実な証拠を手に入れ逮捕するようせかした。ギャレットの話はとても鵜呑みにはできませんね。確かにそうだ。だがな、もし本当に殺害が実行されてしまえば取り返しがつかないぞ。はっきりと計画を実施しないデビッド。業を煮やした捜査当局は最悪の事態を避けるため思い切った手段に出ざるを得なかったのだ。そしてマイケルが報酬を全額支払った時殺し屋に殺人を依頼した罪がはっきりと成立した。本当は殺害計画をやめさせたかったマイケル。